おはようございます。タラコウジです。今日はですね、先日2日前ぐらいですかね、テレビ朝日のワイドスクランブルっていう報道番組があるんですけど、そこで、YouTuber のことを話してる、報道してると、場面がありまして、それをちょっと僕は朝たまたま見てたんですけど、YouTuber が最近過激な動画を上げていると。そして、その理由について、収益が減っているからっていう報道があったんですけど、あれを見てて、何言ってたこの人たちと思いまして、全部報道されてたことは嘘ではないんですけど、かなり古い情報です。ワイドスクランブルの方で僕が見た、情報なんですけど、まあ大体、今収益、1回の広告料が 0.01 円から 0.03 円という風になってたんですけど、あれ嘘です。数年前の話ですね。というか、YouTube で規定が変わったんですよ。前は誰でも、広告をつけることができたんですけど、今は登録者数が1000人以上。で、なおかつ、1年間の再生時間、総再生時間が4000時間以上ないと、収益化することを、広告をつけることはできないんですよ、今。そういう風になってまして、チャンネル登録者数が1000人。というとですね、そこそこ人気の YouTuber にならないと今収益ができないんですよ。それでですね、なおかつなんでワイドスクランブルの報道見ててこれは嘘だなって思ったのは、お金がそういう時入ってこないから過激な動画を上げてる人が、そういう YouTuber が増えてるって言ってたんですけど、これ全くの嘘で、過激な動画をすればするほど、まあバンされやすいですし、チャンネル登録、チャンネル自体が。なおかつ、そんな過激な動画に誰が広告つけたいんやっていう話で、テレビの CM と同じ仕組みなんで、いい動画であればあるほど、やっぱ広告がつきやすいんですよね。YouTube のコンプラは本当今めちゃくちゃ厳しくなってて、まあ、海外でもその、富士の樹海の自殺者の方が映ったとか、映ったやつを上げたとか、まあそのこの前の渋谷のスクランブル交差点で寝てみたとか、まあそういう過激な動画やってる方は本当にごく一部で、今むしろそういうの古いんですよ。もうもはや。それをすればするほど広告は本当につかなくなります。いいねマークと、グッドマークとバッドマークがあるじゃないですか。バッドマークが多ければ多いほど広告ってつきにくくなるんですよ、実は。なので、そういう過激な動画を上げれば上げるほど、儲からない仕組みになってるんですよ、今の YouTube っていうのは。で、なおかつ、その、再生、1回の広告の、割合が 0.01 円から 0.03 円って言ってたんですけど、これも本当に全くの嘘です。嘘というか、もういつの時代の話してるんやっていう話で。実際、チャンネル登録者数が1000人超えてるチャンネルってそうそういないんで、レートは実は上がってるんですよ。僕もこの YouTube で、いろいろ、他の方の動画を拝見させていただいてて、振り込まれた収益に関しては公表して OK っていう風に Google が規定をしてるらしくて、で、それで公表してる方がいらっしゃって見たんですけど、その、昔、一昔前は、チャンネル登録者数が20万人から30万人ぐらいいないと、1ヶ月暮らせれるぐらいのお金はもらえない。まあ、その当時がだから多分、1回の広告再生数が 0.01 円から 0.03 円の時代だったと思うんですけど、今は、大体平均して 0.1 円って言われてるんですけど、いや、それもほとんどないですね。人によって個人差があるんで、めちゃくちゃ。例えば毎日上げてる人と1ヶ月に1本しか上げてない人ではだいぶ金額に差が出るんですよ。で、毎日大体投稿してる方で3万人行くか行かないかぐらいの方で、実際に、30万ぐらいはあるみたいですね。なのでレートが 0.1 円ということもまずないと思うんですね。その上げてた方に関しては 0.3 円とか 0.5 円ぐらいあるんじゃないですか、おそらく。だからワイドスクランブルでやってた報道、しかもこれ2日ぐらい前の話ですからね。
いや本当に多分そのスタッフの方とか調べた方の中に YouTuber の方が多分いらっしゃらないと思うんですけど、本当にね、あの適当な報道するのマジでやめてくれと思いましたね。まあ、ただでさえね、その YouTuber っていうとみたいな感じがまだ全然あるんで、ただあの本当にあの見てて楽しい動画とか、有益になるような動画を上げてる方ってたくさんいらっしゃるんで、まあむしろそちらの方が多いですよ、かなり。はい。なんで、テレビ朝日の皆さんはちゃんと調べて報道してください。本当にお願いしますね。ご視聴ありがとうございました。